いや、ここほんと暗くて。視界はぶっちゃけ、まあ、そんな良くないわな。あとここ絶体絶命ハードポイント保持あったんだよね。あった、あったあったあった。海。海 あれ、射兵何もねえし、撃たれ放題やんとか思っあたんれ、だけマジで。誰が行くの、あのポイント。えぐすぎだよな、あれ。ぶっちゃけ本当に移植マップで良かったんだけどな。邸宅だけ、見えない。漂流してるじゃん、この謎の島に。漂流して。邸宅丸々流されてるじゃん。これな。懐かしの邸宅。あ、やっぱ。こっち側リスポーン初めてだ。この建物以外結構入り組んでるしね。ねえ。俺まだ全然理解してないよ、構造。ここでリスキルをす、やる。リスキルは覚えた。リリススキルキかルよ。は覚ただ以前と違うのは、あ、やべ。窓からめちゃめちゃ入りやすい。リビング。えた。はい。入ります。面影は限りなくないんだよな。ねえ。左。やめて。その階段周りぐらいじゃん、面影ある。そうだね。まあでもね、こういうマップにしてしまえば、その家の2階のところでずっと居持ったりするメリットはないと思うんだよ。ない。そうしたかったのかもしれない。そういう。グレポンの聖地だったからね、この建物2階。聖地。限りなく。わあ。いまいち教科書が分からん。それはそう。ヘリコプター、ヘリポートのとこの地点もあったよね。あったね。あそこもよく分からん、れ教も科。ヘリの上に乗って同化するしかない。敵粉。裏来てる。直送 M すぎるわ。確かに視界悪いな。ねえ。あ、ヘリポート次。敵4人か。え？あ。増えた。何も各見えん。の食マップなんだから、食じゃないか、リメイクマップなんだから、もっとやろうぜ。おい、ここ天気良くするだけでいいと思う。そのうち天気良くなるかもしれん。天気良くない。天気は確かに、その、テッカテカにしたかったのかもしれないけど、天気悪くして。ぶっちゃけテカらんくてもいい。あ、ダメだ。あー、ダメだ。そう、そこ強ポジよ、きっと。なんか足ね、打てる放題。プロペラ部にね、同化するんよ、少し。あ、そうだ。うまいことやる。そこにも立てれば無敵んぐよ。あ、これ限界ポジじゃない？これ。違うこれか。限界ポジか。いや、違う。違う。ここ入り口2個しかねえ、カチカチポジで。ああ、理解した。マジか。そこも割と限界ポジだけど。どうしたらいいんだ、これ。入り口限定されまくりだ。うまいて。これ立てほしい。ああ、危ない危ない。なんかさ、DMZ のアシカアイランドっぽさもあるよね。あるね、確アシカアイランドに漂流した邸宅だよね。かに。そっか、アシカアイランド。
なのか、これ。違うか。でも、ぽくない。雰囲気がそれ。後ろについた。あ、これ。あ、限界来た。これ限界だわ。限界突破してるやつ倒しちゃうよ。絶対ふざけてるでしょ、このポジ。限界ポジに仲間が行って、その限界ポジを狙う敵を俺が倒す。この限界戦術。いや、もう実際するしかない。限界ポジに向かう仲間を援護する迫撃砲を撃つ。だ、ちょっと、地形が滑る。安全に、あのナンパ戦に行ける。あ、ちょ、あ、俺が死ぬ。あ、ちょ、完全に牽制球だ、これ。これで初期ポか。うん。リスキルをしたいな。バカ言うな。来ないな。ちょ、な、ここガクつく。見えな。来ないな。あ、来てる。なんか死で何も見え。来るな。はい。来ない？いや、来るのか。来るのか。当たれ、クソ。はっ、ここ見とけばいいはず。味方がクラスターマインをセット。クラッシュを使うグレネードを投げる。あれ？おっ。勝利だ。まあ。よく戦ってくれた。まあ。まあ、まんま移植したらちょっと広すぎるか。いや、広い。広いけど、天気は良くしてほしい。うん。装備してるパーク石ずっと間違ってたよ、俺これ。え。パークなんてもう、いつからまともにいじってないか。もう毎試合俺パーク違うかもしれん。ええー。変わらんって。いや、毎試合じゃねえ、あの、モードだわ。モードで変えるはわかるけど、サーチだったら3種類ぐらい使ってるよ。これはサーチガチ勢じゃないからわかる。サーチ楽しい。もうゆるふはハードポイント勢だからわかんない。ゆるふはハードポイントでも2種類は使わん。そうかな。まあ俺オーバーキル使うか使わないかなんだけど。オーバーキルまず使わんな。マジか。え、敵来な。え？上にいるな。上はやった。え？あ、じゃあ優しいかよ。敵いる。センターでここまで来なかったのは初めてだわ。ねえ。びっくりだわ。次のハードポイントを確認。やはりユルフはハードポイントだったか。ユルフ。これもしかしてみんなインターベ使ってるんじゃない？敵レベル上げで。ああ。ワンちゃん。でもさ、俺インターベまだ使ってないから知らないけど。うん、ほら旧作モダン2のパキューンっていうあの銃声が好きだったんだけどな。あ、パキューンはないな。
あ、でも、ね、敵のインタビューに撃たれた時の音はそれで。あ、そうなの。あの、パキューンじゃないけど、あの、独特のボムみたいな。ありがてえ。あったじゃん。あれ、ああいう音じゃないとなインタビューって感じがしない。あ、俺、バレット派だから。レンコンじゃん。レンコンね、一回だけ借りて試したことあるよ、バレット。なはじ。こんばんは、ね。制御が効かない。制御が効かない。この下すげえ邪魔くせえ。V トール行きます。今のインタビューか、わかんない。インタビュー使ってる人いるな。あ、それインタビューで。インタビューか、ちょっとわかんなかったよ。多分インタビューだよって言ったけど、多分適当言ってる。適当言ってる。ちょっとキルログ見てし、シルエットもそれっぽかったから。ここは V トールを腐らせるぞ。腐らせるぞ。俺も今ハグネティ SAE V トールあるんだけど使えねえ。SAE セットする意味ある？ SAE なんかさ、ピンポイントのあの強ポジうぜえなっていうのを潰せるじゃん。まあね、これ迫撃の方が美味しいと思うんだけどな。あれ ?SE と迫撃枠違うよ。どっちが何ポイントぐらいだっけ。これ当たるかな。迫撃の方が低い。迫撃の方がコスパ良くね。いや、そうだけど、その V トロの間にあったから入れたって感じ。中間ね。中間ミサイル。さあ、俺は迫撃を撃ってしまったから入れん。もったいね。何やつったってさ、まあ、使うとこないんだよ。大したないよ。最近高確率で自分の迫撃当たって死ぬ。やべ。ヘリガンダ。近い。こっぽいな。ストリーク全部腐らせそう。こっちだよな。うん、違う。裏にもいたわ。どっちもいる。あ！なんだ俺今何当たって死んだ。ブレポ？ボルバーしか勝たん。ボルバーさ、あのアタッチメント次第でまさか同打ち一発とかにならないの。いや、アタッチメント次第じゃなくてもそもそも一発。え、そうでもなくね。いや、そもそもあの近距離は全部一発で。めっちゃ俺が距離を取りすぎてんのか。取りすぎるとワンパンなんない、ね。あのあれは射程を伸ばしたらどうなる？射程伸ばしたらそれ多少伸びる。おっ、振ってたウサギ。レーザーサイト明るすぎて壁抜きできちゃったの、敵の。マジか。ストリーク一回も使わず全てを腐らせた。もったいねえ。何が見えてんの。赤点は見えてたじゃん、敵の。疑惑だ。